reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. 動くな。僕の矛はもうお前を狙ってるんだぜ。逃げろな。まだ遊び足りてないんだよ。正直に言うと、バカ4人も連れて勝つなんて楽な話ではないぞ。Request backup。絶対に奴らをびっくりさせるんだ。なんくば。First blood。邪魔だよ、クマのバカ。An enemy has been slain。何がおかしい。この僕はノスカル一の Ally has been slain。逃げろな。まだ遊び足りてないんだよ。An enemy has been slain。Launch attack! Launch attack! 奴らを振ってくれ、クマ。困ったな。もうお前たちどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。絶対に奴らをびっくりさせるんだ。なんくば。何がおかしい。Turtle resurrecting soon。一番勇敢な男の子だぞ。もうお前たちどんないたずらをすればいいか考え出せないよ。逃げろな。まだ遊び足りてないんだよ。
victory!